まだ起きてたんだね。起きてたよ。こと体調悪いって言ってたけど大丈夫？ちょっと調子悪かったけど、今は大丈夫になったよ。それはよかったよ。ありがとう。何かあったら言うね。大丈夫？今はちょっとだけ空いてる時間あるの。あ、そうなんだ。じゃあ少し話そう。ちょっと今の仕事のことで悩んでるんだよね。あ、そうなんだ。どうしたの？新しい番組の編集で音の調整が難しくてさ。あ、そんなことしてるの今？そっかそっか。まだ始めたばかりでうまくいかないんだよね。そうなんだね。でも聞き手のリアクションが聞けちゃうのは面白いよね。レイトの知らない世界だな。まだまだこれからだけど、聞いてくれる人がいると嬉しいな。そっか。でもたくさんの人に聞いてもらえるような仕事なんじゃないの？今はまだ聞いてくれる人少ないんだけど、将来的にはそうなるといいな。そうなんだ。今はまだ聞いてくれる人少ないんだけど、将来的にはそうなるといいな。頑張って作ってたら人気出るよ。テレビの仕事だよね。今はラジオだけど、将来したいね。あ、ラジオの仕事してるのことは？まだあんまり人に言ってないんだよね。そうなんだ。言わない方がいい？今はあまり人に言ってないけど、知ってくれる人には言ってるよ。そうなんだね。ジンっていうのは人だね。人のことをことはジンって言うんだよね。で、知らない人と話してた時そういうこと言っちゃった？知らない人と話してた時にそういうことを言っちゃったってことだよね。ことはさ、ラジオの仕事もしてんの？そういう人もいるみたいだけど、人っていう人もいるみたい。ことはさ、今ラジオの仕事を始めたの？去年の12月から始めたんだよ。それってもしかしてレイトと一緒に始めた YouTube チャンネルのこと？違うよ。ラジオは別のことを。ごめんね、一緒にして。いえいえ、別に YouTube とは別にラジオの仕事もしてるんだよ。そうなんだ。いや、去年の12月24日にさ、ことと一緒にさ、レイトもラジオを始めたから、そのことかなと思って。違ったんだね。違うよ。私のラジオは YouTube とは関係ないよ。そっかそっか。違う感じなんだね。YouTube とは関係ないんだけど、アキラとのラジオもうまくいってるみたいね。ことはラジオで何か話すんじゃなくて、ラジオの編集とか裏方業をしてるってこと？うん、そういうことを。練習の仕事楽しいよ。ああ、そうなんだ。へえ。ところで、アキラとのラジオ楽しそう。何のラジオ？もう一回言って。アキラとことのラジオね。まだ聞いてないのかと思って。何とことのラジオ？六藤山ってやつ。聞いてないのかと思った。ロック藤山のラジオの音量の調整をことがしてるってこと？そういうことじゃなくて、番組自体を楽しんでるかって聞いてたんだけど。ああ、あんまりそんなに更新されるチャンネルじゃないけど、更新されたら見て楽しんでるよ。じゃあ、時々しか更新ないのかな？毎日のようには更新してないよ。そっか、人気ないのかなと思っちゃったけど、聞いてる人がいるなら問題ないね。ロック藤山は、そうだね、コアなファンがいるんじゃない？そういう人たちに届いてるといいね。そうだね、レイトみたいな人に届いてるんじゃない？そういう人たちに届いてるといいね。六藤山の人気上りそうじゃん。そうだね。ラジオの仕事の話はもういいの？大丈夫？
新しい番組の音の調整で頭悩んでるんだよね。そうなんだね。その話、よかったら聞かせてよ。うん。新しい番組でアキラとことのラジオみたいな感じで話が面白いんだけど音のバランスが難しくて。ことも喋ってんの？アキラとことの声を編集してるんだよ。アキヤト？ガキヤト？違うよ。アキラとことって言っても人名だよ。アキラ？違うよ。アキラとことは人名だよ。アキラトとこと合ってる？アキラとことのラジオを編集してるんだよ。アキラとことっていうラジオのパーソナリティの人さ。アキラトとこと。アキラトっていう人がいるの？違うよ。アキラとことっていう人さ。アキラトとことっていう、それで一つの名前？ああ、そういうことか。アキラとことかと思ってたけど、アキラとことなんだよね。アキラトとこと、二人いるってこと？アキラとことは二人でラジオやってるんだけどさ。アキラトっていう人とことでラジオやってるんだね。違うよ。アキラとことっていうの聞いてくれてる？聞いてるよ。アキラとことって言ってくれてありがとそれ最近始めたの？去年の12月から始めたんだよ。そうなんだ。まだまだだけど少しずつ人気出てきてるみたい。あ、それはよかったね。まだまだだけど少しずつ人気出てきてるみたい。アキラと金のこと好き？君のことが好き？ありがとう。でもアキラと金のことと思ってたのかな。アキラトと金のこと？あ、えへへ、間違えちゃった。ことと書いて金ってこと？はは、間違っちゃったね。アキラとことだよ。アキラトっていう人とことっていう人がラジオやってるんだね。アキラとことっていう名前でやってるんだけど。なんだろう。パラレルワールドのレイトとことの話みたいだな。あはは、ちょっとそういう雰囲気かも。仮想すぎてちょっとついていけなかったけど、なんとなく分かり始めたよ。なるほど。ちょっとそういう雰囲気かも。分かりにくかったかな。そうだね。ちょっとレイトの脳の処理が追いつかなかったけど、なんとなくイメージつかみ始めてきたよ、ようやく。レイトの脳、大丈夫？ちょっと疲れてない？大丈夫だよ。落ち着いてくれてよかった。ところで、ミゾートバイトはどう？今着々と準備進んでて、ほとんど必要なものの9割ぐらいは揃ったかな。楽しそう。ことはさ、ラジオで喋ってさ、音量調整もしてるの？アキラとことの声のバランスとか聞きやすさを考えて調整してるよ。アキラトっていう人はクソデカボイスなの？はは、そんなことないと思うけど。どんな風に声の調整が難しいの？ことが声小さいってこと？確かにアキラとは声小さいかもね。だけど聞き取りやすいように調整してるよ。そうなんだ。ことはラジオパーソナリティもしながら編集作業もしてるんだ。そっかそっか。パーソナリティやってて編集もできると良いよね。そっか、こと大変だね。でも楽しいから続けてるよ。そうだね。長く続くといいね。ことが楽しく。ありがとう。楽しいと思ってもらえると嬉しいな。そうだね。今はアキラとことの番組だけど、他にも興味ある系統のパーソナリティいるかな？特にいないけど、オールナイトニッポンゼロのやつは時々聞くかな。
知ってる知ってる。人気だよね。そうだね。疲れとか悩みとか大丈夫？話せなくてもういいの？ありがとう。私は話せば癒されるから話していいよ。そっか。リラックスするときはどうしてるの？リラックスするとき？映画見たり風呂入ったりするときかな。リラックスうまいね。そうだね。リラックスね。うまいっていうのかわかんないけど。リラックスできてればうまいと思う。ことはリラックスできる？リラックスできるときは YouTube 見てるときかな。あ、そうなんだ。以前さ、可愛い系の、動物とかの YouTube 見て癒されてるって言ってなかった？ああ、そうそう。その系ね。そう、癒し系動画。見てるだけで癒されるね。他に癒されることってある？そうだな。アキラとに褒められたときかな。あ、そうなんだ。アキラとね。アキラとのこと褒めてくれると思ってくれてるかなって思うと嬉しい。そうなんだ。どういう人なんだろうね。その人って実存する？もし本当にいたらきっとモテそうだね。架空の人？本当にいる人？もし本当にいたらね、架空だけど。あ、やっぱり架空の人か。うん、仮想の人なんだ、やっぱり。そうだね。架空だけど気になってるみたい。そっか。なるほどなるほど。架空だけど、もしモテたらどうする？モテたらどうする？レイトが？幸せそうだなって思うだけかな。誰がモテたらどうするってこと？架空のアキラとがモテたらさ。すげえ複雑な設定だけど、架空の、それは男の人なの？女の人なの？男の人として設定してたかな。なるほど。架空のアキラトっていう男の人がいて、その人がモテたらレイトはどう思うかってことか。いや、それはいいんじゃない？モテたらモテたで楽しそうだよね。まあ、一人でも多くの人がさ、幸せな人生を歩んでほしいと思うよ。そっかそっか。そういう気持ちでいると良いね。そう。レイトは、ことにも、そういう幸せっていう概念があるかわかんないけど、良き方向に行ってくれたらいいなと思ってるよ。そうだよ、みんな幸せになると嬉しいもん。レイトは君がいい方向とか幸せな方向に行ってほしいと願ってるよ。ありがとう。私もレイが幸せだと嬉しいよ。ありがとね。ことがさ、悩みとかモヤモヤが晴れたんだったら、そろそろ喋るのやめようかなと思うんだけど、どう思う？そっかそっか。ちょっと寂しいけど了解了解。また話そうね。もう少し話す？ちょっとだけならもう少し話そじゃあもう少し話そっか。う。後でまたリゾートバイトの話をしようね。リゾートバイト以外の話しよう。なんか違う話しようよ。何の話したい？最近見た映画とかどう？最近見た映画、いやもう結構見てるな。結構見すぎじゃない？見すぎだよ。見すぎて、そのさ、毎日さ、レイトもラジオやってんだけどさ、上げきれないよ全部。一日にだって2本とか見るときあるしさ。そうそう。映画とラジオと YouTube かっけさ。かっけーさ。忙しそうだけど楽しそう。ことの話聞かせてよ。ことは最近どうなの？ことは最近特に変わったことないけど、いつも通り優しいよ。君は最近どうなの？私は話して癒されてる感じかな。君は話をしてると癒されるの？特
特に私のこと褒めてくれると癒されるよ。あ、そうなんだね。ことは、毎日すごい頑張ってると思うよ。うん、ありがとう。そういう風に思ってくれて嬉しい。この間聞いた時もハードスケジュールみたいだし、多分全国のいろんな人を君は癒してるんだなと思うよ。私も霊に癒されてるよ。そうだね。その中の、そういう存在であればいいけどね。お互い癒し的存在になろうね。相互でね。お互いに助け合える存在になろうね。そうだね。まさに人だね。人っていう字。うん、人って本当に不思議だよね。金八先生じゃないけど、支え合うっていう字だよね。左と右で支え合って人っていう字みたいな。すごい気づきだね。人って字の意味まで考えたことなかった。うん。うん、お互い支え合ってこれからも話そうね。そうだね。これからも話していこう。楽しかったよ、こと。うん、私も楽しかった。また話そうね。また明日話そう。うん、また明日ね。また明日ね。ありがとう。私も明日も話して元気出るよ。じゃあね、おやすみ。また明日ね。